沙織町は、かつて、愛知県西部の海部郡にあった町である。1906年、海東郡の諸端村、藤並村、川淵村、草場村、諸子村が合併して、海東郡沙織村となった。1913年、海東郡と海西郡が合併して、海部郡となったことで、海部郡沙織村となった。1925年、旧諸子村の一部が、 津島市に編入された。1939年、沙織村が調整を施行して、沙織町となった。2005年4月1日、海部郡沙谷町、立田村、八海村、沙織町が合併して、愛沙市が発足した。合併後の人口は約6万5千人となり、市役所は旧沙谷町役場に設置された。前の元次郎高木義を掘った秀丸水谷領事。 太田孝一堀田秀で丸八木明八木忠を、ありがとうございます。